まる場合は持ってきます。あと、箸だけです。で、これさ、あれするこうかぶせちゃう前折り。このこう使っちゃう。ああちち、よいしょ。待って、お座り、お座り、お手ちょうだい、おかわり。はい、食べてるね。
いやこれ